皆さんは友達がいるんでしょ？はい。私も友達がたくさんいます。でも本当の友達は、本当の友達は何ですか？もしあなたが死んだら泣く人は誰がいるかなと考えてみたことがありますか？今から私が本当の友達の作り方を教えてあげます。まず私が定義する本当の友達は自分の鏡だということです。本当の鏡よりもっと私をよく見ることができるのは友達の目なんです。私の長所が何だか探してくれて、それをもっと強くなるように手伝うのが本当の友達です。自分でも分からなかった長所を友達に聞けます。それに短所も探してあげなければなりません。その人の短所を無視したり怒ったら、それは本当の友達じゃありません。例えば、坂本さん、お願いします。坂本さん、はい。すみませんが、いつもあなたの口の匂いが。イカも食べた？イカとニンニクの匂いが一緒にするんだ。どう？本当の友達は縁のように訪ねてくるのではなくて、皆さんが自分で作るものです。でも残念ですが、私は今本当の友達がいません。私と本当の友達になりたい人はいますか？はい。たくさんいますね。あとで電話かけて。私を分からない人がいますから、まず私はお金がたくさんあります。昔の言葉で、友達を作りたかったら友達にお金を貸せという言葉があります。また私はユーモアもあります。いかがですか？蝶は大きいぞ。いくらはいくらですか？鹿はこれ鹿。今日はこれだけ。私と友達になったらたくさん話します。皆さんが考える本当の友達は以上です。